次に画面右端にあるインスペクターウィンドウについてです。インスペクターウィンドウは現在選択されているオブジェクトの詳細な設定を表示します。ヒエラルキーウィンドウから先ほど配置したホタルを選択してみましょう。何やらずらっといろいろな情報がインスペクターウィンドウに表示されましたね。これらがこのホタルというゲームオブジェクトの詳細情報です。インスペクター欄にある一つ一つの塊はコンポーネントと呼ばれるもので、ゲームオブジェクトのゲーム内での振る舞いを決める部品のようなものです。こんな見た目にする、こう移動する、こうアニメーションするといったゲームオブジェクトのあらゆる見た目や振る舞いはこのコンポーネントによって定義しコントロールすることができます。コンポーネントはスクリプトを書いて自作することもできます。ゲームオブジェクトにコンポーネントを付与することをアタッチすると言ったりします。このゲームオブジェクトにもすでにたくさんのコンポーネントが入っていますね。これらもゲームオブジェクトがユニティ上でライブ 2D の振る舞いをする機能を SDK が自動でアタッチしてくれたものです。ちなみに今回の講座で解説する範囲ではこのコンポーネント群のほとんどは役割を理解したり編集したりしなくても大丈夫ですのでご安心ください。会話モーションを再生し終わった後、他のモーションに切り替わるまで最後のフレームのポーズで止まり続けるのですが、完全に動きが止まってしまって違和感がありますよね。これを自然にするためにまばたきや呼吸などの動きを付け加えていこうと思います。これらの動きの追加にはキュビズム SDK にもともと入っている機能を使います。まずはまばたきについてです。まばたきにはキュビズムアイブリンクコントローラーとキュビズムオートアイブリンクインプットというコンポーネントを用います。正確には他にもキュビズムアイブリンクパラメーターというコンポーネントも用いるのですが、こちらはインポートした時点で自動でアタッチされているので今回は考えなくて大丈夫です。キュビズムアイブリンクコントローラーは目の開閉パラメータの値を編集できるコンポーネントで、キュビズムオートアイブリンクインプットはキュビズムアイブリンクコントローラーを刺激してランダムなタイミングでまばたきをさせられるコンポーネントです。ではこれらのコンポーネントのアタッチ設定を行っていきます。ヒエラルキーで稲穂を選択してインスペクター欄に稲穂の詳細情報を表示しておきましょう。まずはキュビズムアイブリンクコントローラーの設定から行っていきます。おそらくこのコンポーネントはすでに自動でアタッチされているので探しましょう。コンポーネントは最小化されていることがあるので必要に応じてコンポーネント名の左にある三角マークを押して内容を開きましょう。見つかりましたか？動画では上から5番目くらいのところにありますね。このコンポーネントには2つの設定項目があります。説明の都合上まずは下にあるアイオープニングの方から説明します。アイオープニングは目の開閉の値です。1で開いた状態、0で閉じた状態として扱います。この値は再生実行中制御されて変わっていくので今指定する数値は何でもいいです。無難に1のままにしておきましょう。ブレンドモードは目の開閉パラメータなどの指定したパラメータに現在設定されている値に対してアイオープニングの値をどう計算するのかを指定します。マルチプリーなら現在の値にアイオープニングの値を乗算、アディティブなら現在の値にアイオープニングの値を加算、オーバーライドなら現在の値をアイオープニングの値で上書きします。今回は値を乗算したいのでマルチプリーを選びます。なぜ乗算なのかというと、モーション再生によって目を閉じる場合とこのコンポーネントによって目を閉じる場合の両方を反映したいからです。目を閉じるときパラメータの値は0になりますが、掛け算であれば片方が0になっていれば計算結果も0になり閉じ目にすることができるというわけです。ちなみに加算であるアディティブにするとモーション側の目の開きにさらに値を上乗せしてしまうので開きすぎになってしまったり、瞬きの時に目が閉じきらなくなってしまいます。上書きであるオーバーライドにするとモーション側でつけた目の動きが全然反映されなくなってしまいます。次はキュビズムオートアイブリンクインプットです。こちらは
アタッチから行っていきます。インスペクター欄で下までスクロールするとアッドコンポーネントというボタンがあります。このボタンを押すとアタッチできるコンポーネントの一覧が出てきて、選択することでアタッチできます。